ワクワク UI 探検ツアーというわけで、今回はカスケーダーのタイムラインを見ていきましょう。1、キー系。この青いカニアイコンでキーの追加または削除ができます。ショートカットキーは F です。タイムラインにキーがないところではポーズが変えられません。でもポーズを変える前にいちいちキーを追加するのは面倒ですよね。そんな時はここを0に切り替えます。するとポーズを変えた時に自動でキーを追加してくれます。もう一度ここを押すとピンのアイコンに切り替わります。これにすると保管内でポーズを変えた時、キーを追加する代わりに固定保管を使います。ただしこの範囲では青色のポイントしか動かせません。緑色のポイントを動かしたい場合は直前のフレームでポイントを選択。シフトプラス Z で青色にしましょう。そうすると動かせるようになりましたね。こちらはキーのキネマティクスの切り替え。デフォルトでは IK になっています。ここから FK、GR に切り替えられます。これらは主に手足の動きに関する設定です。例えばこのように左腕のタイムラインにだけキーがある場合、IK の状態で左腕を伸ばすと腕がちぎれてしまいます。他のパーツにもキーがあれば腕に体がついていくことができるのですが、キーがない場合にはこのようになります。そんな時は FK にしましょう。そうすると腕の可動域の範囲内で左腕を動かすことができます。でもたまに動かしたい方向に動かせないことがありますよね。これは肩の可動域によるものです。そんな時は GR にしましょう。そうすると肩を大きく動かすことでより正確な方向に腕を動かすことができます。この設定については足や指でも同じですね。こちらはラベルの追加。キーの下に色をつけることができます。主に自分のための目印に使うものですね。アイコンを右クリックすると色が変えられます。こちらのアイコンではこれらのツールの適用範囲を切り替えることができます。適用したい範囲を現在のフレームにするか、または選択範囲内にするか切り替えることができます。2、保管系。先ほどのツールがキーに影響するツールであるのに対して、こちらのツールは保管範囲に影響するツールです。こちらは保管タイプの切り替え。様々な保管タイプに切り替えられます。それぞれの保管タイプについてご紹介しましょう。例えばこのような動きを作ったとします。初期状態ではこちらのステップタイプ。その右隣がライナー。直線的に等間隔で動きます。その次はベジェクランプ。動きに少し緩急がつきます。その次がベジェビスカス。少しカーブします。その次がエジェ。勢いよくカーブします。こちらは固定タイプ。これにすると保管内の動きを固定し、自由にカスタマイズすることができます。手動で編集するために使うというよりは、主にツールを使う前にモーションを固定して動きを安定させるために使います。3D 用語で言うとベイクの概念に近いですね。こちらはミックス。こちらは保管タイプの種類というわけではなく、異なる種類の保管タイプを選択しているよという単なる表示です。選び方としては基本的にはベジを使用します。ですが勢い余って保管内でパーツが体や床を貫通してしまうとき、そんな時は他のベジタイプに変えると良いでしょう。その隣は保管のキネマティクスの切り替え。保管内の IK、FK、GR を切り替えます。これもキーのものと同様に手足の動きに関する設定です。例えばこのように腕や足の付け根を軸としてこう描くように手足を動かしたい場合、あるいはこのように
足で蹴ったり、腕を回して運動したりという場合ですね。始めと終わりのポーズを作って保管するわけですが、IK の状態だとこのように手の位置を単純につなぐような軌道になります。そんな時は FK にしましょう。そうすると自然に手を振ることができます。ちなみに保管の GR について、FK とほぼ同じですが、GR は肩をひねっても腕の軌道が変わらないようです。例えば腕モーションを作った後、肩や胴体を動かすときは GR にすると腕の動きを維持できるかもですね。こちらはオート保管。自動でいい感じの保管のタイプやキネマティクスの設定をしてくれます。これを使うにはこのようなオートリグが使える人型のモデルである必要があります。オートリグの設定方法についてはこちらの動画のリグモードの項目をご覧ください。こちらは影響範囲の切り替え。これらのツールの適用範囲について、赤いインジケーターのある現在の保管範囲にするか、または選択範囲内にするかを決められます。さあ、範囲編集系。これらは選択範囲内に影響するツールです。こちらはストレッチモード。タイムラインのキーの間隔をこのように伸び縮みさせることができます。こちらはインターバルエディットモード。これをオンにすると、現在のフレームで行った編集が選択範囲内にも影響するようになります。例えば、この範囲の軌道を動かしたいと思ったとき、普通に範囲選択しただけだと、現在のフレームしか移動できませんよね。ですが、このモードをオンにすると、範囲内の軌道をまとめて動かすことができます。このツールには3つのタイプがあります。これらの違いは範囲内における影響度合いの違いです。赤いインジケーターのある現在のフレームを影響度マックスとして、ステップは範囲内全体において 100% 影響します。ライナーは範囲内の端に行くにつれて影響度が下がります。レジは範囲内の端に行くにつれてカーブのように影響度が下がります。この影響度の違いによって、例えばコピーツールにおいて自然なモーションブレンドができます。このように1フレームだけ編集したモーションがあったとします。まずこの1フレームをコピーします。そしてレジェタイプで緩やかにブレンドしたい範囲を選択。赤いインジケーターをさっきの1フレームに合わせ、ペーストイントゥインターバルします。すると、このように編集したフレームをなじませることができます。ちなみに、この小さなマークはキボットモード。右のメニューのこちらの項目と連動しています。ピボットを固定して軌道ごと回転したり、軌道はそのままでモデルだけ回転したりできます。4. 補助ツール系。こちらはオート固定。様々なツールによって保管内の動きを変えたいとき、保管タイプが固定以外だと保管内の動きを変えることができません。でもいちいち固定保管に切り替えるのは面倒ですよね。そんな時はこれをオンにしましょう。するとツールを使った時自動で固定保管に切り替えてくれます。こちらはフレーム移動のショートカットの切り替え。初期状態では1フレームずつ移動するときは A または D。キーのあるフレームだけを移動するときはシフトプラス0またはシフトプラス D。なのですが、このボタンを押すとそれが逆転します。使用する頻度によって楽な方に切り替えるといいですね。5. 再生プレイヤー。こちらはタイムコードの表示です。右クリックすると現在のフレームを指定できます。これらの使い方は普通の再生プレイヤーと同じ。再生したりフレームを移動したりできます。
こちらはオンにするとキーポーズのに再生できます。この歯車アイコンを押すと再生プレイヤーの詳細設定が変更できます。主に使うのはこちらのフレームレートの切り替え、それとタイムファクター、再生速度の倍率を変更できます。速いモーションの動きをゆっくり確認したいときに便利ですね。6. トラック。ここではパーツごとにトラックを分けることができます。こちらを押すと名前の表示が見やすくなりますね。ここを押すとパーツを非表示にできます。こちらはトラックのロック。タイムラインを間違って編集しないように保護できます。トラックの中身はトラック名をオルトキーを押しながらダブルクリックすると選択され確認することができます。または右のメニューからどのトラックに入っているか確認することができます。トラック名を右クリックすると名前を変更できます。下にあるアイコンはそれぞれフォルダの作成、トラックの作成、トラックの削除、トラックのマージ。マージとは複数のトラックを結合して一つにすることです。そして選択したトラックへの収納、または移動となっています。7. タイムライン表示。次はタイムラインのこの範囲について。トラック名をクリックするとタイムラインを簡単に全選択できます。キーを移動するにはマウスの中ボタンを押したままドラッグします。キーをコピーするときはシフトを押しながら中ボタンをドラッグします。このようにタイムラインの表示が赤かったり M のマークがついている時があります。これはトラックごとにキーや保管の設定が違っているという表示です。エラーではないのでご安心を。下のシークバーでタイムラインの表示範囲が変更できます。シークバーを右クリックすると全体表示との切り替えができます。右下の青いボタンを押すとキーのある範囲だけを表示してくれます。8. サイクル。このツールではモーションの繰り返しができます。使い方としてはまずサイクルの元となるモーションを作ります。そしたらサイクルさせたい部分を範囲選択。こちらの3タイプいずれかのサイクルを選択します。タイムラインに色がついたらその範囲を伸ばして拡張します。そうするとサイクルを作ることができます。サイクル範囲を調整するとき、範囲の内側と外側に判定が出ます。範囲の外側をドラッグするとサイクルの拡張生成ができます。範囲の内側をドラッグするとサイクルのベースとなる範囲を調整できます。こちらのアイコンをオフにするとサイクル範囲の調整ができないようになります。その隣ではサイクルの解除ができます。次にこちらの3つのタイプの違いについて。こちらは単純にモーションの繰り返しに使えます。サイクルとしてはこのタイプを使うことがほとんどですね。これら2つは主にモデルの移動アニメーションに使うものです。こちらは移動アニメーションを延長してくれます。こちらは移動の延長に加え回転も延長し周回するような動きが作れます。最後にサイクルを使う時の注意について。例えばこのようなモーションを作ったとします。保管タイプによってはサイクルにした時このようにモーションが崩れることがあります。そんな時はサイクルを作る前に保管タイプを固定にしましょう。それからサイクルを作るとこのように安定した繰り返しができます。ということで今回はここまで。いっぱい見てくれてありがとう。次回はリクエストいただいたものの解説をしますね。それでは次回またね。